めっちゃ個性的なメンバーと素敵なボーカルに恵まれて活動しているバンドです。今日はよろしくお願いいたします。ということでね、もうめっちゃ田舎だったね。めっちゃ田舎だった。なのでちょっと楽しみで、こんな曲とか、こんな曲とか、こんな曲とか出るのではないかなと思いますので、ソルト&ペッパーの皆さん、よろしくお願いします。We'll be right back.
喋っていいですか？どうも皆さんこんにちは。ソルト&ペッパーという、バンドで、ビーズのコピーバンドをやってます。今回、このライブ、実にですね、4年ぶりに、このメンバーではやるということで、リーダーのですね、今こう向かって、左側かな、彼がリーダーウッチ、ウッチがですね、ちょっとお仕事の関係で、ちょっと遠く沖縄の方まで行ってまして、晴れて去年の12月に帰ってきたと、いうことで、やっと今年からこういうまたソロで活動できますねということで、今日が凱旋ライブということで、皆さんちょっとうちにお帰りって言ってあげてください。せーの、お帰り、ということで、久しぶりにやるんでね、ちょっとみんなこう硬い部分もあるかもしれないですけども、もう、これから多分みんな知ってる歌やると思いますんで、楽しんで、行っていってください。よろしくお願いします。
Yeah.
ありがとうございます。今ね、あの一つ前にやったランっていう曲が、ちょうど、ウッチーさんがね、まあ、沖縄に行く前に、やったライブで、やったんですけど、まあ、思い出深いということで、せっかく帰ってきたからまだ戻ってきても走り続けましょうということで、やりました。ですね、こう楽しい時間も、残すところあと1曲ということになりまして、って言ってもアルコールはないんですいませんね。だから最後、絶対皆さんが知ってる曲です。できればね、ジャンプしたりとか、みんなで、盛り上がって、終われたら楽しくていいんじゃないのかな。あとは美味しいビール、ジュース、いっぱいキッチンカーの方から買っていただいて、皆さんでこう盛り上がって、最後まで楽しみましょう。よろしくお願いします。Thank you.
ウルトラソウやったすごい感じ、ごめんなさい、楽しんじゃったいやでもやっぱりいいですね、みんなが知っているこう楽曲をね、みんなが盛り上がるってすごくね、野外ライブの醍醐味だなと思いますね。楽しかったね、みんなね、イエーすごい、やっぱりビーズは大人気、本当に、いや本当に演奏も素晴らしかった、本当にもう一回大きな拍手をお願いします。ではさてさて、だいぶね、佳境になってまいりましたけれども、なんかさっきとね、打って変わって